せん。はい、すみません。いかがですか。はい、ありがとう。あっちの方はあれでかかったね。子供のみこしも。あ、それ。一回。そう。緑をして。ありがとう。あ、消えるやつ。お前。一回。いやー、帽子かぶってよ。帽子かぶってよ。あ、連絡ありがとうございます。あ、違うんです。近鉄に出てね、これからね、